それに俺がいただろ。そりゃそうだけど。とにかくお前が一人でそこまでやれるのなら、もうお前は俺と行動する必要なんかねえってことだ。どういうことだよ。コンビ解散だ。え？じゃあな。俺は週刊ダッシュの記者、尾上聡。こいつは俺の相棒、カメラマンの冠城元春。なあ、冠城。次から次へと俺らよくスクープ取れたよな。ラッキーだったな。だな。てか、お前ずっと運転してるし疲れてんじゃねえの？まあ、さすがに今週は疲れたな。じゃあ俺がマッサージしてやろうか？できんのか？俺はばあちゃんに鍛えられたからな。そう。じゃあやれよ。気持ちいいぞ。俺たちはここのところ絶好調で、もう何週も関東を独占していた。ちょっと待って。ちゃんとやれよ。わかった。なんだよ、変な声出すなよ。はあ、気持ちいい。お前相当怒ってるんだな。これ毎日やってくれんなら一緒に住みてえな。マジ？え？一緒に住む？ああ、同居してんのか？そんなことないけど。いや、そんな食いつかれると思わなかった。なんだよ、冗談かい。そうだな、ありかもな。え？え？ありって何が？同居するのありかもな。そうかもな。話してんじゃねえ。続きやる？やってくれ。もう何してんの？ああ、俺、お疲れ。お疲れ。お前、政治犯のヘルプ終わったのか？終わった。そっちは何してたんだよ。秘密。新しいネタ任されたんだよ。ああ、お前ピンでか？そうだよ。どういう内容？だから今は秘密だって。もっそう。今日何時に終わる？飯食いに行かねえか？無理、まだこれから調べることがあるんだ。まあ無理はすんなよ。おう、ありがとう。今までこういう仕事は冠城がやってきたんだよな。あいつ確かに潜入捜査って得意だけど、好きなわけじゃないんだよ。いっぱい嫌な思いしてきたんだろうな。しょうがねえな。今回はこの俺があいつのために一肌脱いでやろうじゃねえか。はーい。失礼します。はい、どうぞ。バイトの面接に来ました、佐藤です。よろしくお願いします。はい、どうぞ。そしたらさ、相手の家族めっちゃ怒ってて、金払えって、200万払えって言ってたさ。俺もどうしたらいいか分かんなくて電話しちゃった。じゃあ今弁護士さんに代わるね。お電話かかりました。弁護士の井上と申します。お世話になっております。気になる？あ、いいえ。
お金欲しいの？はい。じゃあ大丈夫だよね。はい。君も早稲田か。実も俺も早稲田なんだよ。もちろん存じてますよ。田村先輩は自慢の OB ですし、95年秋の早慶戦での優勝を決めるホームランは今も伝説ですし。嬉しいね。演劇部？はい、セリフ覚えるの早いんですよ俺。採用、君に決めた。本当ですか？ありがとうございます。あれやって。あえいうえお青。あえいうえお青。赤巻紙、青巻紙、黄巻紙。赤巻紙、青巻紙、黄巻紙。いいね。バス、バスガスガス。はい、バス、バスガスガス。バス、爆発。そうで、ああ、そう、そんな感じで。セリフ覚えるのは得意なんですけど、早口はちょっとあんまりで。採用。本当ですか？うん、ありがとうございます。よろしくね。はい、頑張ります、うん。潜入はうまくいった。少し、おばあちゃん、あの友達とドライブしてたんだけど、男の人がいきなり道に出てきて。田村は俺を後輩だと信じた。そして騙す相手に電話をする、いわゆるかけ子の仕事を俺に与えた。すごい血入れてた。病院に一緒に行ったんだけど、その人の関係者がやばい人たちで、慰謝料払って、おばあちゃん、どうしよう、助けて。200万5分以内利用しないと俺どうなるか分かんない。怖いよおばあちゃん、もう話なんて通じないよ。あっちはヤクザで、離婚したら俺殺されるかもしんない。売り込みじゃダメなんだよ、激で誠意見せなきゃいけない。ありがとうおばあちゃん。OK、 受け子に LINE 送った。返事はすぐ出るって。よし、 OK。 飯行ってきます。お、行ってらっしゃい。佐藤君どう？覚えられそう？はい、すぐにやれそうです。マニュアルはしっかりしてるんで。頼もしいね。俺らも牛行く？あ、いいっすね、うん、ラーメン。あ、行きましょう。大盛りにしちゃって。ありがとうございます。ネギがうまいんだよ。おばあちゃん、どうしよう、助けて。200万5分以内に用意しないと俺どうなるか分かんない。売り込みじゃダメなんだよ、激で誠意見せなきゃいけない。ありがとうおばあちゃん、ありがとう。 OK、 受け子に LINE 送った。返事はすぐ出るって。よっしゃ、よし、 OK。 おのい一人で証拠つかんだか。はい、それにあの会社の共同経営者は山口という半グレの男です。半グレか、危ない橋渡らして悪かったな。で、間違いないか？ラーメン食べながら田村さん本人から聞いたんで。そうか、大丈夫か？大丈夫です。よし、2週連続で行こう。まずは事実を記事にする。そして翌週、田村が逮捕される絵をダッシュ。関東っすか？もちろんだろ。カブ、逮捕の瞬間、いい写真頼むぞ。どう？はい。秘密の仕事ってこれかよ。おう。デスクもよくこんな詐欺まがいのことお前一人にやらせたな。速攻バレそうなのに。バーカ、お前にできて俺にできないわけねえだろ。現にうまくやったし。
抵抗なかったのか。まあ仕事だし。何？別に。なんだよ。この時俺はこれが鏑木との間に取り返しのつかない大きな溝を生むとは全く思ってなかった。取れたぞ。それからも鏑木は俺に冷たいままで。鏑木、おい、無視はねえだろ。別に用事ねえしよ。そんな言い方ねえだろ。俺が何したって言うんだよ。思うことあんならはっきり言えよ。俺の中で消化しきれねえんだ。何をだよ。お前が人騙してネタ取ってきたってのが。だからそれは仕事だからな。そうだよ。そんな前にだってやったじゃん。脱税した政治家の秘書から話聞くために身分偽って。あん時は黒って分かってたし、それに俺がいただろ。そりゃそうだけど。とにかくお前が一人でそこまでやれるのなら、もうお前は俺と行動する必要なんかねえってことだ。どういうことだよ。コンビ解散だ。え？じゃあな。なんだよ、なんなんだよ急に。意味わかんねえよ。だって俺たちすげえうまくいってて、スクープバンバン取って、一緒に住もうなんて話もしてて、なのになんでこうなるんだよ。なよ。なんだよ。あいつと揉めたのか。揉めてはない。ただあいつがもう俺とは仕事したくないみたいで。何？言ってみろよ。こんな一方通行初めてなんだよ。お前のことだから余計なこと言って怒らせたんだろう。違うんだよ、マサヤ。
あいつは怒ってないんだ。ただ冷めてる。昔みたいに。昔みたいに？なんちゅう顔してんだよ。だったらさ、前みたいに接すればまた変わってくるんじゃないの？そうなのかな。うん、基本に戻ってみろよ。あいつは俺に興味ない頃だってちゃんと本音で話してくれたんだ。お前俺に言いたいことあるだろ。ねえよ。じゃあなんでそんな顔するんだよ。お前は早く班変えてもらった方がいい。俺みたいに麻痺する前にな。何かあったら助けに行くから。で、俺がいつの間にかあいつを好きになって、あいつも好きって言ってくれて。お前はちゃんと優しい。好きなんだよ。そもそもあいつってなんでお前を好きになったんだろうな。なんでって、お前が嘘つかねえからだ。俺が嘘をつかないからだって言ってた。うん。佐藤君、記者だったの？はい。信じてたのに。デスクもよくこんな詐欺まがいのことお前一人にやらせたな。お前にできて俺にできないわけねえだろ。現にうまくやったし。そうか、そうだったんだ。嘘ついてネタ取って、そんでいい気になるやつなんて、あいつが一番嫌いな人間じゃん。元に戻ったんじゃない。あいつは今ちゃんと俺を知った上で嫌いになったんだ。自分が正しいことをしたとは思ってない。でもあいつに少しでも喜んでもらえたらいいなって思っただけなんだ。